チェンソーが出ねえ。じゃあ死にな。たかが胸を揉むために。嘘でしょ。こんな子犬ちゃんに。え。いいぜ、俺に夢バトルで勝ったらね。悪魔じゃ。いただきまコン。こいつは昼の悪魔だね。飲み込んでいい？よし。昼の悪魔、駆除確認。